い、本日はですね、兵庫県加古川市にある本家勝飯亭さんへお伺いしております。はい、何年か前にですね訪れたことがあるんですけども、加古川のですねご当地グルメでございます。早速お店の中に入りたいと思います。レッツ勝飯。本家勝飯屋さんに行ってまいりました。兵庫県加古川市のですね、ご当地グルメでございます。今回ね改めて気づいたんですけどね、勝飯っていうのは上のね勝がとんかつかなと思ってたんですけどね、実はですね牛カツでございましてですね、比較的さっぱりとした、カツでございますね。衣がねサクサクしてとても美味しかったです。やや薄めでですね、あと一口サイズにねカットしているのでね、女性の方もねきっと食べやすいのかと思います。デミグラスソースはですね、牛骨じゃないわ、豚骨とですね、鶏ガラでね、スープを出して、それで、デミソースを作っているようです。まあ、当然ね、お野菜とかね、いろいろなものをね、入れられてね、作ってるんだとは思うんですけども、とても美味しいね、デミソースでした。比較的さっぱりとしてるんですけどもね、味にね、奥行きがあって、とても味わい深いね、デミソースでしたね。はい。また兵庫県のね、加古川市の方にいらっしゃいましたら、ぜひお立ち寄りいただきたいグルメスポットでございます。そしたらまた次回の動画でお会いいたしましょう。さようなら。最後までご視聴ありがとうございます。高評価ボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。グルメ、旅行系ブログも書いておりますので、ぜひご覧ください。URL は動画説明欄に貼っておきます。また次回の動画でお会いいたしましょう。